ギサラダ。ユミさんちょ。どうですか、ユミさん。久しぶりだね、焼肉キング。もう嬉しさ隠しきれないって感じ。ずっと楽しみにしてたよね。トレギサラダ。ミミは？おいしい？めちゃくちゃ柔らかい。柔らかい、おいしそう。ミミお肉頼むな。おいね、もりもりだね。これ美味しそう。うん、これ美味しそう。なんだろう。すごい、壺の中からニコニコ。わあ、すごい。辛いのかな。辛そうだね。うん、ちょっとスパイシーな感じがする。巻くんでしょ。お肉がないとダメだね。ある。で、好みによってあのタレをつけたり、あれ、つける、あ、味噌。ルンルンです、リン。ユミちゃんも今年も終わりですね。寂しいの？なんで悲しいね。あれ？寂しいってこと？だって今年も終わりですねって、うんってやってたからさ。今年も終わりですね。え、嬉しいってこと？でもまたクラス替えとかバタバタするよ、新学期。今のクラスもあと3ヶ月だよ。先生も変わるしね。
か12月って感じしないけどさ、もうクリスマス、あとは学校が終わってクリスマスが来てお正月ですね。寒くない。え、寒くない。確かになんか凍えるって感じはないね、まだね。あ、今日もあったかかったしね。今日12月の14なのに、もう12月も半ばなのに今日めっちゃ暖かがいいよね。17度だっけ。上着着てないもんね。意味ね、なんか半袖。そうだよね、やばいよ。なんか宿題してない。宿題してない。どさくさに紛れて暴露してんの。宿題やってください。やってください。一個もやってない。やばいね。今カメラ途中で切れちゃったのですいません。はい、はい、じゃなんで切れちゃったの。あのママのちょ SD カードがフルになっちゃった。フル、うん、いっぱいになっちゃったってこと。じゃあ卵割れるかな、リミちゃん。なんかこれね、焼肉屋さんなんだけどすき焼きも食べれるっていう。お、上手じゃん。混ぜられますか。これをつけて食べるんだってリミ。めっちゃ今ファイヤーしてます。ファイヤー大丈夫かな。 あ大丈夫。パパが皆さん演技なのでご心配なく。サムネ詐欺。本当だよ、サムネ詐欺になって。サムネ詐欺よ。いや、パパの名前サムネ詐欺よ。いいねいいね。これからテロップでこうパパが出てきたらサムネ詐欺よって書かなきゃ。だからやけどしてないから。めっちゃでもファイヤーです。やばいね。大丈夫、今日の方はやけどつらかったから。うん、君食べてみようか。うん、柔らかいかな。結構でかいんだよね。うん、これ食べて、うん、どうかな。食べてみましょう。うん、やばいね、ちょっとファイヤーが怖い。どう味は。すき焼きの味する。そういうわけでもない。あ、お肉の味がする。別にすき焼きってわけじゃない。めっちゃ来ない。お肉の味がもすぎ。うーん。ちーちゃんがどっか行ってる。おいしすぎた。うん、ウケる。知らない。ミミ見て、デザート。なんだっけ、プティギアと一緒。どこと一緒。取ってきや、取ってきや。へえ、よく覚えてるね。あれでも取ってきやの動画出てないよね、多分まだ。まだ出てませんので皆さんわかんない。ご機嫌ですね。今日一ご機嫌じゃない。さっきまで怒ってたのね。怒ってた、プリプリした。ご機嫌ですね。はい、シーちゃんもブルーベリーよかった。じゃあ見て、これリミじゃない。ブルーベリーヨーグルト来ました。ママのリミさんが甘くて。そうなの。これ美味しいんだよ、ブルーベリーヨーグルト。美味しい。シーちゃん、シーちゃんも頼んだし、パパも食べる。
海辺。そんじいらおやつ。